夜中、冷蔵庫がガコンとなる。あの音の正体。8つの型に水が入り、凍るまで20分。温度計が凍結を検知すると、型の下のヒーターが入る。一瞬ではなく90秒。氷を緩めるためだ。そこへ腕が降りてきて、かき出す。ただしこれはアメリカの冷蔵庫。日本の多くは製氷皿ごとひねって落とす。あなたの家のはどっち？